ちゃん、ヤギミルクあげる？うん。この間、あのケーキ屋さんで買ったやつ。水に溶かすの。半分にしたら？ 50g。 そうそう、50g と375。結構多いよ。え、なくなっちゃう。これ何グラム入り？ないよりは50グラムやった。これ、あ、じゃあもう50だったら計らんでよかった。なんてこった。じゃあ、えい、これ1回で終わっちゃうの？うん、1回だね。900円もしたのに。いいや、カウンターの血となりにくくなるのならいいのです。350。なんかさ、あの沖縄の石垣島でヤギミルク屋さんなかった？あったっけ？うん、覚えてない。あれ、なんかいい匂いするぞ。どうした？なんか師匠もちょっと出てきた。ワクワクしとる。じゃあ、どうした、どうした？楽しみだね。いや、これちょっと全部多いかな。ちょっと師匠ちゃん自分でハウスした。はい、じゃん、よいしょ、いくよ、おさり。はい、初めてのヤギ。ちょっと、おお、すごい、すごいなんだ、すごい勢い。はい、あ、ちょっとケツ上がってる。飲みにくいじゃない。しーちゃんハウスで飲む。あれあれれ、はんちゃん早いね。全部飲んじゃった。ちゃん、ミルクがついてる。うんちゃん、ミルクついてるよ。おいしいね。お、飲み始めた。ちょっと舐めて。あれ、うんちゃん狙っとる。うんちゃん、ダメだよ、師匠なんだよ。持って行こうとしたら守り神が出てくる。今美味しいのか美味しくないのか判断つかないじゃん。じゃあもう片付けよ。そうしようか。はい、おいよ、いしょ、おいね。お、なんか釣られてる。ヤギミルクの守り神になっとる。獲物を狙うハンターの。ひたすら待つ犬やから、ハンちゃん。あ、もういいんじゃない。ミルクの守り神来た。あ、ヤギミルクのまま。ハンちゃん、シュちゃん、それどういうことなの？ちょっと手術してから若干あの気が立ってる。
じゃあおしまいね。おしまいね。はい。T シャツ終わり。はい。おしまい。また飲もうね、後でね。なんか師匠さん、もう皿なくなったんやさ。母ちゃん、この辺来ると切れるんやけど。なんじゃろ。わからん。